決勝戦は湘南ベルマーレスレッジ選手、対するはセレッソ大阪のサクト選手です、武者修行一発目の大会ということですからね、成果出したいですもんね。あ、坂本オフサイドありません。これね、先制点はセレッソ大阪ザクト。いや今ちょっとね一瞬こう広志清武ですね、広志清武オフサイドかなと思ったんですけどね、中に入ってきた清武が、あれに抱きついたのかな、これ清のトラップうまいな、ボレボレしますね。いや本当うまいんですよね、パスも出せますし、おっと奥のおっと入れてパス、おっと上の面です、おっと清武、おっと2点目、これはキャプテンとしてやっぱりこの広志清武、これはゴール前でのパス回し、アップになかなか見ることこうやってないですからねあんまりこう、だからね、その中で湘南ベルマーレのスレッジはタリクに変えてイブスキ入れてましたねしれっとしれっと入れてましたねほんまやほんまや、おおイジハイブスキ、イブスキすごい、石原ですよ今の、うん、これは石原すごいパフォーマンスですねこれはさあ残り時間が本当に残り2分となりました。石原がキープして、さあ中に入れられました、これはチャンスになるか、福田からおっと斉藤美月、おっとイブスキ、イブスキ、このシュートを外したの大きいかもしれませんが、まだありそうだ、そうですね、柿谷入ってきましたね。さあ山田、さあ延長戦になるのか、山田からうまい、イブスキ、イブスキ、うまーまた左足、また左足、最後の最後のいいシーンを作っているんですが、スレッジ2本とも入らない、いやーメンデス、そしてメンデスの強さ、ここで試合終了。決勝は2対1で勝利したのは作田選手です、おめでとうございます、おめでとうございます。